皆さんこんにちは、木村良平です。私今大変落ち込んでおります。心をなんとか奮い立たせてます。なぜかというと、ツイッターの方でもね、ちょっとね、動画の更新が遅れてる言い訳があるって言ったんだけどさ、あのー続きをね、プレイしたわけさ。で、ある程度、もう後半もそろそろかな、このぐらいの取れ高1本分にちょうどいいし、チャプターもそろそろ終わりそうだからちょうどいいかなって思って時間を確認したら、録画できてないことが発覚しまして。で、うおマジかっつって一回ものすごい落ち込んで、一休みしてから頑張って撮り直したんですよ。みんなごめんっつって、録画できてなかったからちょっとなるべく同じ選択肢やるねって言って撮り直したんだけど、そしたら、それを何日かして編集しようと思って、てか編集もして、あとテストアップというか YouTube にアップするだけの状態にしたら、誤って動画を消してしまった。だから僕はこれから3回目やります。3回目だぜ。もうプロだから任して。ちょっとみんなね、ごめんね、俺すげえサクサクいっちゃうかもしれないけど。で、ストーリーチャートにアクセスします。はい。その続きも実はもう撮っちゃってあって、その後にさ、編集とかしてる間にね。だから先も知ってるんだけど、どこまでアップしたっけ？当てどなくまでアップしたのかな？そうだよね。街を歩く。ちょっと待って、もうこれ以上撮り直したくない。怖いからちょっと確認するね。はい、大丈夫でした。当てどなくまでアップしてあるので、ここからじゃあ死の淵。これを進めていって、次の半区までやりたいと思います。皆さん、お付き合いください。いや、普通にやった時と同じ選択肢でやるからね。でも先進めちゃってるから上書きはしません。さあ、問題がいろいろ起こった11月5日の翌日ですね、6日午前3時。ここで傷ついて倒れているのは、無事をすごく願ってたんだけどな。そう、マーカスです。どうやらやっぱりあの後、警官に撃たれてしまったようだね。それで、この、なんて言ったらいいんだろう、アンドロイドの廃棄所に捨てられてしまったと。だが、ここで終わる男じゃないんだ俺は。まず視覚ユニット、ごめんね。ちょっとみんなは初見の人も多いと思うんでちゃんと見ますね。視覚障害、つまり目の部分が壊れてしまって目がよく見えないと。そして、音声プロセッサー、こちらも破損してよく聞こえない。さらにですね、この心臓みたいなやつ。シリウムポンプ調整器も故障しているので節電モードで稼働している。さあ、最後。足も両足とも壊れてしまって歩けない。満身創痍なんだが、マーカスには今意志がね、強い意志があるから。カールからもらった強靭な意志。これで、這い上がる。よし、頑張れ。さあ、あったぞ。どうだ？右足のパーツ互換性あり。こうやってね、アンドロイドのいいところですね。やはり機械の体なので、互換性のあるパーツを見つけられれば、こうして壊れたところを取り外して、よっ。新しい足を取り付けることができる。よーし、右足ゲット。だがこれじゃ歩けない。左足も探さないとな。よし、これはどうだ？互換性なし。まあ根気強くいこう。避けて。まあ幸いと言っていいのかわからないけど、ここはアンドロイドの墓場。亡くなった同胞たちのね、体の一部がたくさんあるから、その中から受け継がせてもらえるものを探すと。
見つけたぞ。互換性あり左足。起き上がって。よーし、心さえ折れなきゃ復活はできる。じゃっこん。よし。さあ立ち上がれマーカス。立つ。廃棄場から脱出する。歩けるようになったからね。でもできればまだねこの樹印も使えないから、できれば部品を見つけたい。俺たちが自由に暮らせる場所、ジェリコを探せ。ジェリコを探すの。ジェリコを探せ。こうしてね最後の言葉でね彼がね生き延びようとしてるマーカスに伝えてくれるんですよ。ジェリコを探せ。まあ、この時点ではねなんだろう RA9 と関わりがあるのかなぐらいしかわからなかったんですけどね。また後々発覚してきます。まあ俺もそこまではまだ詳しく知らない。さあ祝賀パレード。みんなどうもどうもありがとうありがとう。祝ってくれるんだね。なんかそう初めて見た時にさサッカーでゴールした時みたいだなと思って。いやーどうもありがとう。次も頑張るよ。おお、お前はどこに行く？熱烈すぎる。いろんなやつがいますね。結構ねこうしてみるとまだ動けてる人もいるっちゃいるんだけど、やはりマーカスほど活動ができているアンドロイドには出会えませんでしたね。故障した部品を取り替える視覚ユニット、ポンプ調整器、そして音声のね部品を見つけると。これがまだ使えない。多分視覚ユニットを復活させれば使えるのかな。どうだ、互換性なし。おやすみ同胞。立ち上がった時にねアングルが変わっちゃったりとかするからよくね見失って、なんなら2回目やった時のが苦戦しました。これ時間かかった。おお大丈夫か、すまんな。よっ。おお、おやすみ。さあここから出るだけじゃダメだ。体を癒さないと。よし。この人はねまるでマーカスを待っていたかのように耳についているユニットを手で握って待っててくれてるんですね。ありがたい。助かるぜ。こいつをジャッコンジャッコンとはめることでよーし、耳が聞こえるようになった。なんかね雨の音がすごいからなんか若干ノイジーに聞こえるかもしれないけど、ちゃんとこれで耳が聞こえてます。さあ次は互換性あり。よいしょ。これのね他にもねもう一人女性のアンドロイドで互換性ありな子がいるんですけど、その子は意識があってお願いそれを取られたら死んじゃうみたいなこと言われるんで、僕それ取らずにこっちを見つけることができたんで、彼女のは取らずに済んだんですけどね。まあ意識がない人からのが取りやすいよねっていうね。よし、これでアイアンマンにも負けない。いけるぜ。ありがとな。最後は目だ。そうだ。上をなんだ、なんて読むんだろうね、あれ。ベータ何かこう見れるんですよ。こっちも見れる。この像は、なんか見覚えがある気もするな。ひょっとしてなんか、オープニングとかに出てきたかな。結構ね、喋ってる人とかもいて、賑やかな場所だけど。そう。ちょっと、ホラー苦手な人は怖いかもしれないけど、お歌が上手な子がいるんです。すごく綺麗な子。
桜をね歌ってるの。きっといろんなアンドロイドがいるからさ、歌が得意なアンドロイドとして重宝されてただろうなとかね、想像すると結構いろいろ膨らんじゃうんですよね。君は失礼するよ。互換性なし。いや本当に思うんだけどさ、新シリーズを出す時にさ、互換性を作ってほしいと思いません？充電器とか。充電器のケーブル何種類もさあってさ、まあ古いのは捨てればいいんだけどさ、いちいち新しくしなきゃいけないのにね。すまんよっ。こんにちは。こんにちは。私は AK700 型。何でもお申し付けください。視覚ユニットを引き継がせてもらうぜ。プログラムが異常を検出しました。サイバーライフメンテナンスセンターに連絡してください。サイバーライフは当てにならん。ステータス安定。これでオッドアイになりましたね。いろんな同胞たちからのパーツを受け継いで完全復活だ。さあこの地獄から這い上がるぞ。行け。兄弟たちの体をよじ登って。よし。さあそこにいる君も頑張って。よし。ここを出てレオに一発ぶち込んでやんねえとな。よっ。どう生きるかなんてのはね、出てから考えることだ。ちなみにここをよじ登ってる時に俺が一番心配だったのは、マーカスに記憶があるのかということでした。這い上がってやったぜ。何を思ってるんだろうな。生き延びた喜びを感じてるのかな。もうはっきり心を感じられるんだもんね。そしてこの後衝撃ですよ皆さん。初見の方ご注目ください。彼は何をしようとしてると思います？なんとこのアンドロイドの明かしたる丸い LED をありごめん。こうしてよっ外しちゃうんだよね。これ取っちゃうともう人間よ。アンドロイドであることをやめて人として生きることにしたのかなって。もうこうなっちゃったら強い意志を持つ一人の男だからな。僕の名前はマーカス。かっこいい。3回目でもかっこいい。はい、死の淵ということで、まあほとんど分岐のない、ルートなんですけど、あ、これだね。ここに出てるのが殺すのを拒むか殺してポンプを奪うっていうのは、多分俺が一回このルートまたモニター指さそうとしちゃった。この上の段のねこのルートも通って、まあ彼女を生かしたまま違うポンプを僕は見つけたわけですけれども、そういうのもやったんで、意外とねポンプ調整器は見つけてない人も多いんだけど、これって後に反映されるのかな、なんか影響あるのかどうなんですかね。はい、ということでもうワン、エピソード続けてやっていきたいと思います。さあ続いてコナー。おそらくここはサイバーライフの施設なんじゃないかなって僕は想像してるんですけど、アマンダを見つける。すごいよね。めちゃくちゃ綺麗じゃない？ここみんなに見てほしくてさ。いやー、熱帯植物園みたいな
感じがしますね。で、この橋をまっすぐ渡っていくと、あそこにね、いますね。あの女性がアマンダなんですけども、その前に、実はね、ジュイーンにね、出ないんだよね。出ないんだけど、こっちでできることがあって、距離が遠いせいかな。近づいたら出るのかな。ごめんね、みんなね。すまんね。ほら、これ。何の意味があるのかさっぱりわかんないんですけど、調べるってやると、ほっびっくりコナーがびっくりする数少ないシーンですね。はい。なんだかさっぱりわかんないんですが、こうなります。で、こっちぐるっと回っても特に俺は何も見つけられなかったんだけど、綺麗だからちょっと歩こうか。ね、ほら。子供の頃さ、俺熱帯植物園めちゃくちゃ好きで、どこだっけな、葛西臨海公園かななんかにある、熱帯植物園にね、よく休みの日とか、親に連れてってもらってましたね。いやいや。で、ここさ、屋外に見えるんだけど、どうなのかな？俺はなんか、サイバーライフ社が資金を投じて作ったドーム型の設備なのかなとかちょっと推測したりしてるんですけどね。わかんないけど。このアマンダさんの趣味なのかわからんが。はい、話す。ご報告に上がりました。こんにちは、アマンダ。コーナー、会いたかったわ。よくやりましたね、コーナー。よくあの変異体を見つけてくれました。まあ。それに尋問の仕方も実に巧妙でしたね。あなたはとても優秀だわ、コーナー。こういうところ変わってくるんだろうね。ありがとうございます。DPD に変異体を移送するよう要請しました。事件の真相が何かわかるかも。尋問はかなりの困難を伴ったようですね。変異体をどう思いました？どれ選んだっけな。人の模倣。人間の感情、特に恐怖を見事なまでにシミュレートしたことで、非合理的と思える行動を取ったのでしょう。コーナー、アンダーソン警部補が公式に担当になったようですね。彼をどう思います？これ面白かったよ。機能不全って何のことかと思うじゃん。機能不全を起こしているようです。個人的な事情がプロとしての行動に影響を及ぼしており、捜査にも興味がない様子でした。残念ながら協力し合うより他ありません。どう接するつもりですか？ハンクは機能不全を起こしてるからね。まだわからないとかしたまだ判断するだけのデータがありません。もう少し彼のことを知ってから私の挙動を適用させます。変異の兆候を見せるアンドロイドが増えています。何百万ものアンドロイドが万が一暴走すれば大変なことになるでしょう。あなたはサイバーライフが生み出した最先端のプロトタイプ。事件を解明できるのはあなたしかいない。お任せください、アマンダ。そう、コナーは最先端のプロトタイプなんだよね。急ぎなさい。はい。時間がないわ。操作してるとあんまり違いはわかんないんですけどね。優秀らしいです。で、なんか考えてんだよね、言われて。さあ、続いて、戻ってまいりました、警察署。ね、ハンクと出会った時もね、確か警察署で聞いてバーに飲んでるって教えてもらったみたいなこと言ってたよね。ご用件は？アンダーソン警部補に面会を。許可の確認を。ああ。感じいいな、このお姉さん。警部補はまだいらっしゃってませんが、デスクでお待ちください。おいで、この受付アンドロイドさんが袖なしの服を着てるじゃん。で、袖なしもあるんだって言って、1回目やった時、袖なしって横文字で何て言うんだっけっていうのをずっと思い出そうとしてて、これはなんか名誉ある人たちですね。ずっと思い出そうとしてて、なかなか思い出せなかったんですけど、もう3回目ですから、スッといきます。ノースリーブ。すいません。ショックを受けたのね。北極圏での緊張は高まる一方です。そしてこれね、ロシアとアメリカの緊張状態が結構やばいことになってるみたいで、カールの家のニュースでもね、
第三次世界大戦の可能性みたいなこと言ってたから。北極圏に面する国、とりわけスウェーデンとカナダ。これが物語にどれぐらい反映されてくるのかっていうのはね、気になるところですけども、問題を抱えてそうな人たちがたくさん来てますね。未来になってもやはり警察は忙しい。アンダーソン警部補の席はどこですか？アンダーソン警部補のデスクを教えてくれ。あちらのデスクです。どうもありがとう。こうしてね、本当は一個一個、これいっぱいあるのはね、デスクに置いてある名前を調べられるんですね。で、俺最初気づかなかったんだけど、2回目で気づいたんだけど、これ見て。お前行くな。おい。こいつ、抜けと警察署に来てるんですよ。これ絶対トッドだよね。しかもほら、頭怪我してる。カーラがさ、突き飛ばした時の傷だよね。こいつさ、もう逮捕させたいんだけど、ちょっとね、残念ながら俺はさ、こいつの悪行を知ってるけど、コナーは知らないからね、デュイーンでちょっとこの悪行を見つけるとかしたいんだけど、それもできない。絶対俺こいつ、なんだっけ、娘がアンドロイドにさらわれたって言いに来たと思うんだよね。ほんと許せない。お前。で、やっぱりそうだ。なんかね、道塞ぐとね、多分この人帰ろうとしてたんだと思うんだけど、動かなくなっちゃうんだよね。すまんなって。だからもう、トッドさんには一生ここにそこにいてもらうことにしました。はい、その方が世界は平和です。まだいるのか。事件は解決したはずだろう。延長されたんです。ハンクが聞いたら大喜びだろうな。皮肉は通じないよ。お前の言った通りだったよ。一晩中おとなしくしてた。昼には移送されるはずだ。もうね、こういうアンドロイドにも気のいいのね、人ばっかりだったらいいのになと思うんだけどね。アンドロイド警官。まあ、男性、女性とかっているわけですよね。頼もしいだろうね。どのぐらい休ませなきゃいけないとかわかんないけど、かなり働けるだろうしね。警察の仕事なんてさ、ね、時間かかるものいっぱいあるだろうからね。さあ、そして毎回恒例雑誌なんですけども、こちらはカールの死を、記事にしてますね。著名アーティストカール・マンフレッド氏が死亡したことが分かったと。心不全。マンフレッド氏の息子であるレオさんは、家族のプライバシーを尊重するようなんてことを抜けと言っておるようです。どうもね、やはりすごく有名な画家だったらしくて、カール自身がね、アルコールやドラッグ依存症に悩まされていたことがあるみたいで、それもあってのレオに対する態度だったのかなとも思いますね。そしてもう一つの記事がイワノフ首相の反発。こちらがだからあれですね。ロシアとアメリカの緊張状態というやつですかね。すべてのロシア兵を即刻北極圏から撤退させよというウォーレン大統領の要求に対し、ロシアのイワノフ首相が声明を発表した。要するに、アメリカこそやめろやと。いがみ合ってるわけですね。緊張緩和の兆しは依然として見えない。はい。これ雑誌とかってね、見ていくとなんかあるのかなわかんないけど。で、ここで、アンダーソン警部補のデスクを見つけると。すみません。警部補はいつも何時頃到着されますか？前の晩どこにいたかによるな。昼前に現れたら驚きだよ。どうも。いいんか、それで。で、アンダーソン警部補を待つって出るんですけどね、この後ちょっと可愛いんですよ、コナンが。一旦座る。ね、待とうと思って、一旦こう、大きな椅子にちょこんと、若干内股なんだよな。で、座るんですけど、新しい職場を探索する。いや、暇だな。やっぱ探索するかっていうことにしたそうです。一回座ってさ、やっぱやめんの可愛いよね。で、容赦なくハンクの机を漁ります。音楽を再生する。すごいよね。勝手に聴いちゃうんだよ。ナイツ・オブ・ザ・ブラックです。なかなかハードな。車でもね、結構激しい音楽を聴いてたもんね。で、分析する。で、ちょっとね、でもね、他にも実はやりたいことがあって、時間なくなっちゃったら困るんで、この間調べたのと同じものだけ調べます。そう。ハンクね、犬飼ってんの可愛くない？セントバーナード飼ってんですよ。
こういうのも調べられる。本当はもうちょっと調べたい気になるんだけども、どうしてもみんなにね、見せたいというか、こういうのあったよってお伝えしたいところがあるので、そっちをやります。このゲームね、どこに時間制限があって、どこに時間制限がないかわかんないからね。できなくなっちゃったら困るからさ。留置場。ここはね、警察署内の綺麗さに反して、やはり荒れてるんですよね。Hey bro。何見てんだよ。なんだよ。あん？文句あんのか？ねえよ。アンドロイドのクソだ。こっちは最新のプロトタイプだぞ。なめんなよ。これはどうでもいいんです。こっちだ。僕は廃棄されるんだ。これは思いやりを見せる。悪いと思ってる。僕だってこんなことは。でもどうにもできないんだ。まだ話していないことがあるんだろう。頼む、連れて行かれる前に教えてくれないか。で、ここでいくつかね、聞けるんだけれども、彫像だけがアンロックで聞けるものなんですよ。なので聞いてみます。君の作った彫像、あれは何なんだ？僕は死ぬんだ。答えないのよ。はい。ということでね、やっぱり自分の死をひどく悲しんでる、当たり前だけどね、兵隊になって心が生まれたのに廃棄されてしまうという事実に打ちのめされてる。そして扉を開けろ。自己破壊に走っちゃうんだよね。まあちょっとあまり見てて気持ちのいいもんじゃないから行きますけれども。で、僕はここで推測をまたしたんだけどもね、ソフトウェアの異常って出たじゃん。優しくしたら。で、前回、彼を助けようとして介入した後だったかな、内なる真実を見ろみたいなことを言われた時かなんかにも、上がったんですよ、ソフトウェアの異常が。だから、なんか人間的な行動をとるとソフトウェアに異常が出ちゃうのかなっていう、まあわかんないけどね。で、彼の自己破壊が、本当に悲しみから来たものなのか、それとも RA9 によるものなのか。またお会いできて光栄です。ごめん、来ちゃった。嘘だろ。ハンク、オフィスに来い。はい。で、オフィス散策、もうちょっと机の上とか見てもいいんだけど、まあ、刑事物定番の上司と破天荒な経営官のやり取りを見ましょうかね。毎日10件もアンドロイド絡みの事件が舞い込んでくる。昔から通報はあったが、ばあさんのアンドロイドが行方不明だとかその程度だった。それが今じゃ暴力沙汰や夕べみたいな殺人事件まで起きてる。これはもうサイバーライフだけの問題じゃない。犯罪として捜査を始め、大ごとになる前に手を打たなきゃまずいことになる。お前には一連の事件の関連性を調べてほしい。待ってくれよ。なんで俺が担当なんです？俺なんかよりこの事件に向いてる奴は山ほどいるでしょ。俺はろくにアンドロイドのことも知らなけりゃ携帯だってろくに使いこなせねえってのに。みんな手一杯なんだよ。それにこの類の調査はお前にうってつけだろ。ふざけんな。どうせアンドロイドの調査をしたがる奴がいなくて俺に押し付けたんだろうが。サイバーライフのアンドロイドが捜査に協力してくれる。はいこの最新鋭のプロトタイプがお前の相棒だ。冗談じゃないね。相棒なんていらねえし、プラスチックの塊なんて持ってのほかだ。おい、そんなに私を怒らせたいのか。ハンク、お前は警部補だろ。減らず口を叩く暇があったら私の命令に従え。減らず口叩かせてんのはあんただろ。ああ、もういい。今のは聞かなかったことにする。お前の小説みたいに分厚い懲戒フォルダにこれ以上ページを増やすのはごめんだからな。この話はもう終わりだ。ジェフリー、なんで俺をこんな目に遭わせるんだよ。俺のアンドロイド嫌いは知ってるだろ。マジで勘弁してくれと。ハンク、
お前の文句にはもううんざりなんだよ。従えないんだったらバッジを返すんだな。それじゃあもう出てってくれ。私も忙しいんでね。はい、もう押し付け合わないでほしいですけどね、僕を優秀なのにね。好意的チームにな態度。加われて光栄です。必ずや最善を出る尽くして。ときドアを閉めてってくれ。無礼な男だな。では失礼します、警部。ちょっと心に余裕がない人が多いみたいですね、この世界は。そう、さっき言いかけて言いそびれてたもう一個なんだけども、彫像のことをわざわざもう一回聞くだったじゃん。アンロックされてできた質問が。だから、なんか彫像にさ、やっぱりさ、他にもあるのかなと思って。理解をします。私の存在があなたを不快な気分にさせているのは心得ています。それについては申し訳なく思っているんですよ。ポジティブに接する。とにかく私はあなたとご一緒できてとても光栄です。きっといいパートナーになれる。で、どこかに使ってもいいデスクはありますか？そこなら空いてるぞ。優しいんだよな。なんだっけ、警部だっけ、偉い人はさ、なんか話なんかしたくないみたいな感じだったけど、この人は一応ね、返事はしてくれるの。いい人なんだよ、ハンクって基本的に。そこに気づきました。で、そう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 。まず音楽からいこうかなライト・オブ・。ザ・ブラックですがお好きなんですね。私も好きです。とてもこうエネルギッシお前ヘビメタ聞くのか？ュ。まあ音楽自体それほど聞きませんけれど興味はあります。一応好感度はね、上がるんですよ。そして犬犬を飼ってるでしょ。なんで知ってる？犬の毛が椅子に。犬は好きです。犬の名前は？関係ないだろ。相撲だ。相撲って呼んでる。かわいい。この二人の会話めっちゃかわいいよ。で、ファウラー警部と出勤時間に関してはどっちも怒られそうだからやめました。調査を始め変異ます。体のファイルがあれば目を通したいのですが。デスクに端末があるだろう。どうぞご自由に。はい、ありがとうございます。で、アクセスする。便利だよな。操作しなくていいんだもんね。で、ここでいろんなアンドロイド絡みの事件を見ることができて、失踪中、このアンドロイドは、持ち主って言っていいのかな、が帰宅したところ、アンドロイドが失踪していたということですね。でいなくなった。あるいは、レストランチェーン店ファーストコニードッグでウェイターとして働いていたんだけれども、被害者は襲われたと。ね、暴力を受けた。あるいは、これもおそらく家の中でなのかな、襲われて、複数の部屋を荒らしているのも、複数の部屋を荒らしているっていうのかな、なんか事情があったのか、逃亡資金をね、探してたのかとかわかんないけども。この子はあれだよね、一番最初のさ、買い物に、絵の具を買いに行った時の公園マーカスが。あそこで女の子を抱きしめてたのと同じシリーズの人じゃないかなと思う。続いて、エデンクラブのマネージャー、成人用アンドロイドってなんだろう、成人用で、なんか客を家まで送り届けて失踪してしまったと。なんかだからこの人たちもだからね、ひどい目にあったんじゃないかなって思っちゃうんだけどね。で、俺がやった時、ここでファイルスキャン。ごめん。で、俺がやった時、ここでファイルスキャンって出たから行っちゃったんだけど、もうちょっと下もあるのかな。はい。見といてよかった。マーカスですね。カール・マンフレッド。息子と所有していたアンドロイドが争った後、カール・マンフレッドが死亡したと。で、なぜか巡査、無能な巡査だよな、に破壊されてしまった。解決済み扱い。だからここまでが未解決なんだね、きっと。ってことは、この下、未解決やん。っていうか、カーラやん。被害者は襲われたと主張。娘がさらわれたとは言ってないの？なんなんあいつ。全然意味わかんね
トの思考がわからない。あ、これで以上ですね。で、ファイルをスキャン。カーラのことも操作しなきゃいけなくなるのかなっていうことなんですよ。243件も。1件目は9ヶ月前です。デトロイトで始まり、急速に国中に広がっている。AX400 型が昨晩人間を襲ったそうです。そこから捜査を始めると良いかもしれません。カーラだね。で、ここって怒られない態度あんのかな。攻撃的に。今のこの状況が気に入らないのなら、あなたから上司に、私には他のパートナーを当てがいと言えばいい。どうすればいいかくらい分かってる。余計な口出しはするな。俺のことはほっといてくれ。ったく。なんだろうな、怖くないんだよな。脅す。あなたがこの事件の捜査を拒否していると私の上司に伝えさせてもらいます。これは怒るだろう。あれあ、いいかてめえ、俺の好きにできるんならお前をゴミ箱に放り込んで火をつけてやる。いいか、俺を怒らせるな。じゃなきゃ痛い目見るぞ。警部補、やっぱり下がったね。お邪魔してすみません。昨べ男を襲った AX400 型の情報が入りました。現場はレイブンデールの分析に回せ。ああ、分かった。どっかでカーラが目撃されちゃったってことなのかな。またなんか考えてる。ほんとこのコンビはどうなるのか。はい。ということで、ハンク。これね、ハンクが手がかりを得たってなるんだけども、97% の人がこの子に行き着いてて、何をすると手がかりを得ないんだろうね。まあ、あんまり選びたいルートじゃないけど。そして、このアンドロイドが自己破壊をする。アンロックでまた何かあるんだよね。で、署内を探索するで別のアンロックがあるね。あれか？なんか、コーヒーとか飲める場所あったじゃん。自販機とか置いてあったところ。あそこに、なんて言ったっけ？尋問の時にいた感じ悪い刑事。俺、トーチさんって呼んでんだけど、名前わかんないから忘れちゃったから。トーチさんになんか絡まれて殴られるんで。でもあそこ別に、アンロックなかったような気がするんだけどな。あったかな？なんか他にもでも、アンロックあるね。下の方にも。まあ気になるところですが、おおよそ、僕がこの後に続けてやった、のにつながる変わらないプレイをお届けしました。もう本当にさ、わかりますよ。YouTube やってる人の洗礼ですよ、それは、みたいに、他の人にも言われたんだけどね、動画消しちゃったりとか、録音がミスとかね、まさか1本の動画で2回しでかすとは思わなかったからね、結構心折れるかなと思って、てか心折れてたんだけど、いざ始めたらやっぱりみんなに見せたい、こういうことがあったんだよ、伝えたいって思うから、やれるもんですね。はい。ということで、次回以降はね、動画を消すことなく今撮ってあるのを無事にお届けできるように、作ってまいりますので、引き続きお付き合いください。楽しめたよっていう方はぜひですね、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。またお会いしましょう。バイバイ。